かも。ああ、そうなんだ。焼くんやと思う。ボイルの方がいいな。もうかっこいいと思う。お箸ある？多分。あ、火これ増やそう。箸もありますよ。あ、で、お決めてください。上にポンと置いたいだけ？なるほど。こいつめっちゃ多いです。ああ、かっこいいですね。分かってる。うまそうやな。うまかったってあります。いいな。あれ、口そうやったね。みんなこのままでいいっすか？何がわかんないよな。フライパンが重いんちゃう？一回濡れちゃったよ今。もういけるかな。水がやばいです。火が大丈夫です。いや、それは全然いける。水が。いる。やっぱ行きましょうか。あ、いけるいける。フライパンを。あ、フライパンが重たいすぎね。まずまだ。あ、もうちょっと。あちちち。最高っすね。この焚き火台いいっすね。こんな4000円ちょっと全然あるんです。これワークまで買ったの。それはいいやつ。なんかね、結構溶接色のやついいらしい。ネットで書いてある。そっちにかな。よし。これ使って何回でもやれたら一番ですね。ヒロシの動画見て買ったんですか？そうそう。会社の人が、焚き火って話してたら、ヒロシでええやつがあるって言ってて、でそれ似たやつで安いやつあるから。あってこれ。そうそう。めっちゃいいっすよ。
横からも入れれるっていうのが、ああ、確かに。